ご存知と思いますけれども、CPAP による治療であったりとか、重症の場合は外科の手術を行うこともありますね。いびき治療で外科の手術をやるんですか？そうですね。外科手術っていうのが昔からやられてますね。どういう手術をするんですか？一つは喉の軟口蓋と呼ばれる喉チンコ周りの組織を切り取って無理やり空気の通り道を広げる治療であったりとか、あとは骨格が大問題の場合は骨格をずらすような手術っていうのもありますね。いびきの治療って大掛かりな治療になるんですね。そうですね。骨格までずらすってなると結構大きいことになります。